天皇皇后両陛下ご出席のもと、追悼式典が執り行われました。昨年、震災周年、やはり両陛下ご臨席で、私ども野党でありました。民主党政権でありました。3人の遺族代表の方がご挨拶を述べられました。岩手の高齢の男性の方、震災の2週間前にみんなの宝物であった4歳の孫の誕生祝いをやった。小さいけれどささやかだけれども、この世の中には幸せというものがあるのだ、そう思ってしみじみと嬉しかった。その全てはなくなった。孫もいなくなり、家もなくなり、家族もいなくなった。世の中に神も仏もあるものか、そういうお話でありました。2人目は石巻の女性の方でありました。両親も亡くなった。息子も娘も死んでしまった。瓦礫の山と化した自分の町を見て、地獄はここだと思った。3人目は福島の中学生の女性の方でありました。津波が来るぞというので一目散に走って逃げた。安全なところへようやっとたどり着いて、向こうから車が来て止まって窓が開いた。お父さんが「みんな無事か？俺は消防団員だ。これから現場に向かうぞ」。お父さんを見たのはこれが最後だ。冷たくなってお父さんは帰ってきて、みんなのために働くのが好きだったお父さん、もう遊んでくれないお父さんと思うと涙が出て止まらなかった。3人が3人ともおっしゃっておられた。泣いても悲しんでも誰も喜ばない、明るく生きるしかない。見つけてくれたお父さんお母さんを、お孫さんを、息子さんを、娘さんを、お嫁さんを、自衛官の皆さん、消防官の皆さん、警察官の皆さん、本当にありがとう。世界の皆さん、日本中の皆さん、本当にありがとう。1年前のことであります。そうやってじっと耐えている人たちが今もおられる。私は本当に今、我々が政権にいないことの悲しさや悔しさを1年前にしみじみと思ったことでございました。私どもはなぜ政権を失ったのか、反省のないところに前進は決してないのか。自由民主党はこの3年間何がどう変わったのかということが問われております。先ほど申し上げましたように、小選挙区においては 43% の得票で 79% の議席を我々は得ております。ありがたいことに安倍内閣は 70% を超える支持率を頂戴をするに至りました。支持率が上がれば上がるほど我々は謙虚でなければならないでしょう。支持率が上がれば上がるほど丁寧でなければならないでしょう。私どもは昨年の総選挙、この上ない緊張感、この上ない国家に対する使命感、国家に対する責任感を持って戦いました。安倍総裁から一人一人の候補者、一人一人の運動員の方に至るまで、自由民主党は一分の隙もなくこの上ない緊張感を持って戦っている。それが有権者の方々の心に届いたとすればありがたいことであります。来る都議会議員選挙、そして参議院選挙、これに我々はどうしても勝たねばならない。ここ数回、衆議院においては大勝した後惨敗する、大勝した後惨敗するということを2回繰り返してまいりました。郵政選挙で大勝した自由民主党はその後惨敗をいたしました。政権交代選挙で大勝した民主党は今や見る影もないのであります。もう一度それは繰り返されるのだろう。世に言うお灸を据えるということがもう一度あってはならない。私は総裁とご相談のもと、昨年の総選挙の投票、
投票が終了と同時に党本部に参議院選挙任期満了まであと何日、そういう掲示を掲げました。そして全ての衆議院の候補者たち、選挙はこれで終わったのではない。来年の参議院選挙、すなわち今年の参議院選挙、それをもって我々の選挙は終わるのである。政権奪回は参議院選挙の勝利をもって初めて完成するのである。そのような通知を出させていただきました。皆様方に心からお願いを申し上げます。総選挙において我々の候補者がいただいた票、それをすべて我が参議院の候補者に集めていただきたいのであります。それをさらに上回る票を集めていただきたいのであります。すべての衆議院議員は人の選挙などと思わず、自分のいただいた得票を参議院の候補者に集めていただかなければなりません。人の選挙だ、そのような意識を持ってはなりません。人のために一生懸命やらない者は誰も自分のために一生懸命やってくれない、そのことを知るべきであります。そして政治の使命は私は先輩から教わりました。勇気と真心を持って真実を語ることである。真実を見極める真摯さを持つ、それを語る勇気を持つ、それを分かっていただける真心を持つ。私は議員になる前に先輩からそのように教わりました。履歴を経れば経るほどいかに難しいことを先輩はおっしゃったか、渡辺道夫先生であります。真実を語る、その真実を探求する真摯さを我々自由民主党は持たねばなりません。それを語る勇気を持たねばなりません。経済政策にしても、外交安全保障政策にしても、農業政策にしても、経済政策、商工政策、私どもは国民を信じて語る自由民主党でありたいと思います。政治不信ということが言われます。国民は政治を確かに信じていないのかもしれません。では我々政治の側は本当に国民を信じているのか。こんなことを言えば票が減るのではない。こんなことを言えば嫌われるのではない。こんなことを言えば選挙に負けるのではない。そういう思いで真実を語らないとすれば、それは国民を信じていることにならないと私は思います。国民を信じない政党が、国民を信じない政治家が国民から信用されるはずはないので、 TPP にしてもそうです。我々は断固として守るべきものは守るのであります。私どもはその力を持たなければなりません。公約を守れなかった政党がどうなるのか。党内で異論が続出し、総理総裁の足を引っ張る政党がどうなるのか、我々は見てきたはずであります。我々は取るべきものを取らねばなりません。守るべきものを守らねばなりません。農業、農村はさらに豊かにならなければなりません。農業のために全身全霊をかけて働く人は豊かにならない。どうして後継者がいるはずがあるのか。ここ数年、農業の生産額は下がり、農地は減少し、そして農業の高齢化が止まらないのは、それは我々が負うべき責任であります。私たちは勇気を持って真実を語りましょう。そして日本国が、都市が、農業農村が必ず再生されるために国民を信じて語ったときに、初めて国民は我が自由民主党を信じてくださる。そのように私は考えています。自由民主党は安倍総理総裁のもと、総理総裁から一人一人の候補者、一人一人の運動員に至るまで、一分の隙もなく日本国に対する最大の忠誠心を持って国家国民のために奉仕する自由民主党、もう他党との比較の問題ではありません。他党に比べればマシだ、そのようなことで自由民主党を選んでいただくのではありません。ダメ比べで勝っても仕方がないのであって、もはや自由民主党がどこの党の追随も許さず、見識におい、勇気におい、そして立ち居振る舞いにおい、この党しかない、
自由民主党として国家国民のために奉仕すべく、都会議員選挙、参議院選挙、何が何でも勝利をいたしたいと存じます。党として地域におい全身全霊で必死で頑張る、そういう自由民主党を見捨てることは決してございません。この国の中で地域によっては本当につらい思いをしておられる地域があることをよく承知をいたしております。東北がそうでしょう、中京圏がそうでしょう、関西圏がそうでしょう。党本部として全身全霊を挙げて支えてまいります。共に泣き、共に笑い、そういう自由民主党でありたいと思っております。全身